これまでのバイオハザードリベレーションズ。オブライエン代表、すべて理解しました。すべては捏造、その首謀者はあなたですね。計画は前倒す必要がある。しまった、あれは罠だったか。どういう意味だ。ああ、だいたいそんなところだ。さすがは私の優秀な部下だよ。俺たちは少しでも沈没を食い止める方法を探す。了解だ。俺とジルは研究施設に向かう。さすがは BSA 諸君、目を見張るべき活躍だ。オルガン・ランズディール。おい、ベント、ここで機械と接地する気か、バカ。今送信を。君たちの命運はすでに私の手中にある。エピソード10、ノーモア、ノーモア、ライズ。やべえねー。ライズで合ってると思うけど。これどうなるんだろうね。ああ、落ちなかったな、堅物くん。戦略があったみたいだぜ、ジェシカ。ええ、そうね。私たちも仲良く行動開始する？ああ、俺たちも地獄を経験した仲だったな。いつもの調子で行こうぜ。ええ、思い出すわよ。古き良き FBC ってね。レイモンドー！え？今手ピクって動いたぞ。今手ピクって動いた。生きてんじゃん。レイモンド生きてんじゃん。で、作戦は？戦況で各駅を封鎖して沈没までの時間を稼ぐ。動力は復旧したからメインシステムからアクセスできるはずだ。オッケー、じゃあ手分けしない。私は私で調べておきたいことがある。わかった、先に戦況に行くぜ。やっぱ怪しいよ。おお、びくしょー。うわ、こいつは爆発マン。間に合うか。危ねえ。ドチューン。こいつ2匹目だね。珍しいな。こっからいっぱい出てくるって感じ。よし、ここ一直線じゃ。あ、こころ過したところじゃん。あ、ろ過されて綺麗になってる。水色になってるよ。トゥ達成プール開き。これはこ、うわ、気持ち悪い。こんなとこ通りたくないんだけど、拙者。汚っ。うわ、なんかなんで分かれてんのこれ。マグナムの弾か。そろそろマグナム結構使ってけよって感じだね。こっちは？ここは入ったとこじゃないよね。ああ、別のとこだ。上に行くのかこれ。あ、なんかあんのか。ライフルと、あ、マシンガン弾薬ケース。オッケー、寄ってよかったー。てよれー。で、もう方向音痴だから道がすでにわかんないけど、ああ、ここか。ってことは、左か。合ってるこれ。合ってるよね。ん？ああ、合ってる合ってる。カスターパーツ。ここは特になんもねえんだな。え、なんかこれアイテムの宝庫じゃん、これ。イオーカスタンパーツ。やばっ！でこい、でこい、でこい。手榴弾。手榴弾。ハンドガン。ハンドガン。え、すごくないこれ。これ何？パーカーでボス一人で戦う感じこれ。さては。ライフル。こんなもんか？あ、まだあるわ。ショットガンだ。ショットガンのこれたまらない色好き。ないよね。あれ？ここもしかしてあれか？ボーナスマップ的なやつ。だって行く場所ないもんね。はしごないよな。え、これボーナスマップじゃん。来なくてもいいところだ。来てよかった。これ出そう。あーっと、セーブ入っていく。弾がねえな、あんま。
あん、また爆発魔か、なんなのこいつ。はい、ありがとう。こいつ一匹ならいいけどさ、これだ、これやっぱこれから生まれてくんだろ。開く？開くわ。ああ、やっぱさっきのやつだ。これじゃあ破壊しといた方がいいってこと？もしかして。はーい、なんなんこいつら。自殺願望が強すぎんだよな。もうゲップが止まらないし、ちょっと待って、武器どっかで変えたいな。武器変えるやつない？この部屋にねえか。どっかでちょっとショットガンじゃなくて、これハンドガンをね、マグナムにしたいわ。ハンドガンはちょっとないわ、この後半まで来て。レイジェル！お、待って、おら、レイジェルやれんのかこれ。こいつも爆発魔か、バカ野郎。これレイジェルやれんの？やれる？これやれないよね。てかレイジェル普通に雑魚的として出てきたけど、何これ。あはー、え、あ、倒した。え、これ死んでなくない？え、これ死んでないよね。消えないもん。こいつ不死身なの、レイチェル。なんだこれ。あ、これマグナムだ。ちょうどいいようになったな。パイソン、早く戦況に向かわんと。迷ってる場合じゃないぜ。何、俺迷ってたの？ちょっとパーカー弾がないね。ちょいと弾不足。やばい、あぶねえ。キモい、あいつら。なんかね、人間がねビビるような体になってるわ、あいつら。わかる？なんとなく見たら人間が怖がるような体になってる。よし、ハロー。うおお、ちょ、避けられねえ。避けていく。はーい、はーい、やったか。とりあえず爆発魔は放置でいいや。あ、スキャンだけしとかないと。 OK、 33% がやっぱ生きてる新鮮なやつはいいな。ショットガンの弾、うわ、そこにもいんの、マジかよ。邪魔すぎなんだよな。早く戦況に向かわんと。迷ってる場合じゃないぜ。うるせえな。なんか別に迷ってねえし、別に迷ってねえし、俺別に迷ってねえし、全然迷ってねえし、俺迷ってねえし、全然迷ってねえし、俺迷ってねえし、別に迷ってねえし、歩いてただけやし。行き止まりだけど別に迷ってねえし、迷ってねえし、別にちょっとトイレ行っただけだし。はあ、なんで、なんで武器変えらんねえんだよ。ファ、お前もうマシンガンゼロ圧でどうすんだよこれ。罠だわ、罠、もう全てが罠。あれ、ここなんかさっき来たような気がする、気のせい。あ、合ってる。迷ってねえし、別に迷ってねえし。もう少しで戦況に着く。私はもう着いたわ。先に核兵器操作を始めるわね。やけに早いな。あなたが遅いの。また貸し一つよ。そういえばバーでおごる約束も果たせてなかったな。もう1年だ。いいのよ、
そのうち利子込みでお願いするわ。ああ、俺もすぐ向かう。以上。エレベーターが長い。こっちの船だとエレベーターマジだけどんだけ高いんだよ。お、なんか道怖えぞ。レイチェル来ないよね。道怖えー。うわ、ここレイチェルが最初に出てきたとこか。おっと、そのまま動くな。え、パーカ、やっぱりか。スパイが BSAA にいる。モルガンの犬、それはおそらくジェシカだ。レイモンドが俺に伝えたことだ。シリが。それ一体何の話？それより今は早く。パーカー、その右爪を捕らえろ。お、レイモンド。お前、あなた、どうやって。やる。逃走としているのはこの船の自爆装置だ。証拠隠滅のためのな。なんだと。もう一体なんだって言うのよ。冗談やめてよ。ねえ、なんとか言ってよ。パーカー、ねえってば。お前を全て信じたわけじゃない。まだな。レイモンド、銃を下ろせ。あんたは甘い。騙されるな、パーカー。レイモンド！おい、パーカー！パーカー！甘い男ども。オブライエンに飼い犬がいたとはね。モルガンに伝えておくわ。ジェシカ！バーのおごりは心配ないわ。この件でチャラにしてあげる。ごめんね、パーカあいつ、おい、もうお前、レイモンド行け。パーカー任せろ。 S ランクをしっかり取ったぞ今回。お前をプレイして安心していけ。